どうも皆さんこんにちは、ミツキックバスターです。今回は久しぶりのラジオ動画投稿していきたいと思います。まあ、ラジオ動画と言いましても、まあ、声だけでただ喋っていくそんな動画なんですが、本日2017年1月28日は私ミツキックバスターが、実況を正式に始めて1周年となります。イエイ。どこから基準で1周年かと言いますと、足立良一ゴールデングラブへの、道の第0話が投稿された時です。まあ、第0話と言いますとね、まあ、それまで、まあ、過去に、まあ、ペルソナ3をちょこっとやってたんですけど、まあ、機材も全然だったんで、本当にちゃんと機材を揃えてやろうと思って本格的に始めたその記念日が、2016年の1月20去年の1月28日だということで、まあ、1周年になりまして、まあね、チャンネル登録数は150人をちょっと超えてきまして、再生数も総再生数も、11万かなを突破しました。はい、もう本当にね、皆さんのおかげでありがたく思います。で、今回はですね、1周年記念といたしまして、視聴者の方からいただいた質問に答えていこうかなと、いわゆる質問コーナーをやろうと思います。イエーイ。はいね、テンションがね、空回りしてますけどもね、やっていこうと思いますよ。まあ、いろいろ、今回は、まあ、6つかなぐらい、まあ、6つ、もしかしたら後で7つ、8つ、まあね、こう、編集で追加してやるかもしれませんが、そんな感じで、いくつか寄せられた質問に答えていこうと思います。まず1つ目、年齢。はい、こちら聞かれました。こちらは、投稿日現在、まあ、2017年1月28日現在、25歳です。はい、1991年12月9日生まれです。はい、そんな感じで、まあね、まあ、25というそこそこいい年の男がまあ、ね、ひたすら一人でこう画面に向かって喋ってます。はい、で、まあ、そんな感じでよろしいですか。続きまして、初恋について教えてくださいということで、いやーね、まさかこんな質問が来るとね、正直思ってなかったんですけども、まあ、答えていきたいと思います。初恋は、小学校1年生の頃です。まあ、その時に、まあ、好きだった人というかは、正直見た目はそこまでこう美人だったとか、こう可愛いクラスのマドンナだったとかいう感じの人ではないです。まあ、ただなんでしょうね、こうちょっと普通と、まあ、良くも悪くも変わった人だったんですけど、まあ、そういうところが当時の僕にはちょっと惹かれて、まあ、そこからですね、まあ、小学校の間ずっと付き合ってました。まあ、ただ、まあ、小学生なんでね、やることといったら本当に友達の延長線上というか、まあ、それこそ、まあ、僕の家に呼んで、まあ、ゲームをしたとは言うんですけど、まあ、当時、まあ、プレステ2とかもこう家になかった時代ですから、普通にこうゲームボーイカラーで遊びながらこう2人で画面を見るっていうのがよくやってましたね。まあ、あるいはこう家の中じゃなくて、僕の家の前に、まあ、ちょっとした広場があるんですけど、そこでこうね、こう屋根があって、その下で、まあ、2人でその同じ1個の画面を見ながら2人でワイワイ話し合うみたいな、そんなことばっかやってましたね。まあ、友達の延長線上とはいえ一応付き合ってたということなんで、まあ、バレンタインデーの時には手作りチョコをもらったりとかいうこともしました。まあ、今はね、いないですけども、はい。そんな感じで、初恋についての答えさせていただきました。続きまして、自分の性格の好きなところと嫌いなところという質問をね、いただきました。ありがとうございます。好きなところはね、正直ねないんですけどもね、まあ強いて言うなれば優しいのかなとは思いますね。まあ、なるべくね、優しく接していった方が、まあね、自分にもこうよく返ってくると思うので、まあ、そういうことを気にして、まあ、優しく生きていきたいなとは思っております。で、嫌いなところ、まあね、これ、まあ、僕はどっちかというか自分がまあ嫌いなタイプなので、まあ嫌いなところの方がどうしても多くなってしまうんですけども、まあなんですかね、こう
優柔不断なところとか、こう決断力、まあ同じかな、決断力にちょっと欠けるところっていうのが多くありますね。例えばこう実況を撮るにしても何を撮ろうとかいうのもまあありますけど、例えばこうよし今日は絶対これ撮ろうって思ってても、まあ、気づけばなんかいろいろうやむやになって撮らなかったりっていうことがあると、まあ、ちょっと自己嫌悪に陥ったりみたいなことも、まあ、時々ありますけど、まあ、最近は本当にこう実況、ゲーム実況を撮るのがすごく楽しいんで、もうなんか本当に日課のようにしたいなっていうふうに思ってるんで、まあ、当然趣味ではあるんですけど、まあ、趣味以上にもして、できたらもっと完璧かなとはいうふうには思ってます。で、はい、続きまして、あ、今の感じでよろしかったですかね。はい、至らぬところがあったら申し訳ございません。続きまして、動画の裏話、あんまりないというか、なんだろうな、結構記憶がその場限りのものなんですけど、足立実況の5話ですかね、が実はちょっと、まあ、ボツになった回があるんですね。まあ動画投稿はしてないんですけども、まあ、なぜボツになったかというと、まあ明らかにね、愚痴が多かったんですよ。愚痴が多すぎて、これ自分で聞いてもあんまいい思いしないのに、視聴者が聞いたらね、文句言われるというか、よくそんだけお前言えるなみたいな、そんな風に思われたりもしかねなかったので、正直ボツにしました。で、次の回を撮って、それを5話にしたという感じですね。まあ他に、まあ、西岡実況、現在進行中の西岡実況の9話が、実はこうサムネ迷ったんですよね。もう1個作ってたんですけど、あの今お立ち台っていうサムネにしてるんですけど、ちょっとネタバレになるかなっていうのを気にしながら一応設定したんですけど、もう1個がね、こう長打を打った時あったかなの時に、まあ、その打った瞬間を捉えて、こうホームランぽく見せるようなサムネも作ったんですけど、お立ち台の方がいいかなって思って、まあ、見どころとしてはそっちの方がいいんじゃないかなと思ったんで、そっちにしました。まあ、あと裏話、まあ、最近ちょっと実況環境を変えました。まあ、あの HD キャプチャーを買ったっていうのはたびたびここ最近の動画で言ってると思うんですけど、まあ音声も別撮りにし始めました。まあ、あの正直ね、まあ、最初の方はあのアマレコ TV で音声というか実況の声もまとめて撮ってたんですけど、なんか一時期ちょっと咳が止まらなくなった時期がありまして、それを丸々入れたくないというか、咳の入る実況動画ってやっぱりダメだろうなと思い始めて、こうちゃんと分けて撮って、後でこうその咳の部分だけカットするとかいう風にやることにします。まあね、あの編集がね大変どうこうは完全にもう投稿者側の事情で、視聴者の皆さんに、ね、本当に関係ないことですから、まあ、そういうところでね手を抜いてちゃいつまでも上には上がれないかなと思いまして、そんな感じで思います。はい、まあ裏話、こんなね、あのご期待に添えるような話だったかは分かりませんが、こんな感じでよろしかったでしょうか。続きましての質問参ります。投稿のきっかけ、はい、こちらね、あの過去にちらっと話したことも実はあると思うんですけども、僕は一応ね、こうタレントというか声優というかナレーターというか、まあそういうね、こう芸能界って言うとちょっと語弊があるんですけど、まあ、ナレーターとかをね目指しているんですけども、まあ、そういうことに関しまして、こう自分の声を第三者目線で聞いた方がいいというのは、まあ、たびたび講師の方にも教えられてきてて、ただ、まあ先ほどね、性格というか決断力のなさというか、基本的に腰が重いというか、なかなかね行動に移せない僕だったんですけども、そのせいで自分の声を聞く機会っていうのがあまりなくてですね、そろそろどうにかした方がいいなと思い、自分の声も聞けて、かつそのゲーム好きもアピールできて、まあ自分を鍛えるためにもなるかなと、フリートーク、それこそフリートークの腕を磨くためもありまして、そういう、まあ、ある種声優の勉強のために実は
ゲーム実況を始めさせていただいたということなんですね。まあこう結構いろんな方を見てると別にそういうつもりないっていう方は本当に多いとは思うんですけど、僕は結構こう自分の声を聞きながらどういう感じで喋ってるのかなとか、今の言葉滑ってなかったかなとかいうのを結構気にしながら実はやってるんですね。まあ、そんな感じで声優の勉強の一環としてゲーム実況をやらせていただくことになりましたというところです。はい、こんな感じでよろしかったですか。毎回ねもう全ての質問を答えるたびにちょっと不安になってくるんですけども、はい、続きまして今後挑戦していきたいこと、はい、このことなんですけども、最初の動画投稿を始める前というか、まあそれこそ本当に普通のYouTuber として活動しようとしてた頃は、まあなんか商品紹介とかみたいなこともしてたんですけど、一応ね路線的には完全にゲーム実況に移行するつもりというか、もうしてる気なので、なんですかね、こうまあ当然いろんなゲームの実況をしていきたいとは思ってるんですけど、それこそやっぱりコラボなんてものはねやりたいですし、ゆくゆくは大物ゲーム実況者さんとのコラボとか本当にできたらいいですし、それこそなんだっけ YouTube のゲームフェスみたいなものに出れたら、それこそ本当にね芸能人への一歩なんじゃないかなというのもありまして、そういうの出たいなと思います。まあ身近なというか手近なところで言うと、まあ最近というか、それこそ投稿当初は野球ゲームの実況が本当に多くて、それこそまあ今西岡実況が大体一番再生数をいただいてるわけなんですけども、いろんなゲームもっといろんなゲームに挑戦していこうと思いまして、まあ今投稿してないストックを貯めまくっているじゃないですけど、貯めてるような作品はほとんどもう野球ゲームは関係ないですね。なんで野球ゲーム以外の幅広いジャンルのゲームに挑戦していきたいというのが今後の、まあ、目標みたいなもんですかね。こんな感じでよろしかったですか。いくつか質問いただいて本当にありがとうございます。皆さんのおかげで、まあ、本当はもうね質問コーナーはいつかやりたいなとは思ってたんですけど、まあね、まあ、まだまだ駆け出しのゲーム実況者なんで全然集まんないだろうなというふうに思いながらやってたんですけど、まあ、こうして結構集まったので本当に皆様のおかげだと思います。ありがとうございます。さあ、そんな感じでお届けしてまいりました今回の1周年記念動画、楽しんでいただけましたでしょうか。なかなかねまだ喋りも全然ゲーム実況もプレイも拙いものが多くありますが、これからもミツキックバスターをよろしくお願いいたします。次回の動画でお会いしましょう。ミツキックバスターでした。高評価チャンネル登録とお願いします。ツイッターもやっておりますのでフォローもよければよろしくお願いします。それではミツキックバスターでした。次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。